こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はラダックの人々による教授祈願法要にご出席なさいました。中国警察が投獄中のチベット人政治犯の姉を暴行し、姉はその現場であるチベットのラサで自殺未遂を起こしました。中国はダライラマ法90歳の誕生祝賀期間中にチベットで大規模な拘束を実施しました。中央選挙管理委員会は2026年チベット総選挙の手続きに関する説明を発表しました。主席大臣はヒマチャルプラディッシュ州のチベット人居住権の公式訪問を開始しました。チベット人がインドの第79回独立記念日を祝福しました。ドマギャリ大臣はアメリカでチベット支援活動を強化しました。先週日曜日、ラダックのチョカムサルにあるシワツェル法話会場に推定5万人の信者が集まり、ダライラマ法の教授を祈願しました。祈願法要はラダック仏教協会、ラダック総員協会、スノムリンチベット人居住区により共同で執り行われ、ラダックのティクセリンボチェが主導しました。法は中国によるチベットの強制占領によって自らが経験した困難について振り返りながらも、誰に対しても敵意を抱いていないと述べられました。王はさらに世界における仏教の繁栄への貢献、精神的指導者としての称号の獲得、そして科学者たちの仏教哲学への学びへの関心の高まりについて語られました。前日、ダライラマ法王は心を訓練する8つの教えと中元の4年中について法話を行われました。チベットの政治犯として収監されているドジュタシ氏の姉、コンブキ氏は、今週水曜日にチベットのハサの中国警察による度重なる暴行と乱暴な扱いを受け、今週水曜日に自殺を図ったとみられています。小麦氏は腰と四肢に重傷を負い、現在危篤状態にあると伝えられています。今週月曜日から水曜日にかけて撮影された動画の中で、小麦氏は合法的に弟と会って手紙を届けようとしただけで、中国警察に囚人のような監禁されたと述べています。情報筋によると、ゴンボキ氏は今週月曜日、弟とその弁護士に会うためにハサを訪れましたが、中国の司法警官により路上に引きずり出され、暴行を受け重傷を負った状態で放置されました。その後、警察はゴンボキ氏を強制的にヤクホテルに監禁し、行動を逐一監視しました。今週水曜日の朝、コンブキ氏はホテルを出ようとしましたが、中国警察は再びコンブキ氏に暴行を加えました。コンブキ氏は絶望のあまり、建物の3階から飛び降り、自殺を図り、抗議の意思を示したとみられています。かつて成功を収めたチベット人起業家ドジタシ氏は2008年のチベットでの抗議活動中に逮捕され、拘束中に数ヶ月にわたって拷問を受けました。2010年、ラサ人民裁判所での非公開裁判の後、捏造された融資詐欺容疑で終身刑を言い渡されました。人権団体はこの事件を政治的動機によるものとみなしています。ドジタシ氏の兄弟のドジステン氏も同時期に懲役6年の判決を受け、その後釈放されました。ドジタシ氏の家族は複数回にわたり、様々な方法で事件の法的再審を求め続けています。ダライラマ法の90歳誕生日を前後して中国政府は監視の強化、移動や通信の制限、集会の禁止、違法な拷問、大量の拘束、そしてソインやその他の地域への多数の警察の派遣といった客観的な措置を講じました。これらの規制強化は、ガンゼソイン、ロンゴ県、バゾン、シリン、キティソイン、カンタ、ソハル県、そしてチベットの首都ラサなどで顕著に見られました。アンド地方のチェンサでは、理由もなく2人のチベット人が拘束され、その行方は未だに不明であり、深刻な懸念が高まっています。また、複数の僧院では、5人以上の僧侶や尼僧が集会を禁じられ、ダライラマ法の90歳誕生日の祝賀に関与したとされる容疑で、200人以上のチベット人が取り調べを受けました。さらに中国警察はチベットで日常に行われる祈りの儀式であるジュニパの枝を焚くことを含め、家庭や僧院が煙を立てることを禁止し、宗教自制に対しても制限を課しました。こうした強制措置の実施は宗教的権利を
制限する広範な動きの一環であり、チベット内部のチベット人に対しダライラマ法とのつながりを断ち切らせようとしています。駐チベット政権の選挙管理委員会は声明を出し、2026年のチベット総選挙における予備選挙及び本選挙の詳細な選挙手続きと日程について、2名の追加選挙委員が就任する2025年10月1日以降に発表することを明らかにしました。チベット政権のベンバチン主席大臣は今週水曜日のダシジョンを皮切りに、ビルやチョンダラのチベット人居住区を訪問し、ヒマチャプラディ州のチベット人居住権の公式訪問を開始しました。主席大臣は総医への参拝、学校、家庭病院、小期医療センターや老人ホームの視察を行いました。また主席大臣は大勢テリンポチに謁見しました。チョンドラの TCB チベット子ども村では主席大臣が生徒たちに対し、チベットがアジアの水筒であり、東南アジア諸国間の将来の関係形成において果たす役割について間接に説明しました。その他の集会では主席大臣はチベットをめぐる主要な課題、第16期内閣の指導の下での重要な取り組み、チベットと中国の対立状況、そして7月6日にダラムサラで行われたコトゥ祭りの国際的な認知と世界的なメディア報道について強調しました。日程によると主席大臣は今後レワサルパンドフルマンディを訪問する予定です。先週金曜日8月15日、中央チベット政権はインドの第79回独立記念日を祝い、インド国民との連帯を示しました。式典での挨拶において主席大臣は、インドが独立してわずか12年後、自国を建設して最中の1959年にチベット人に住居と安全を提供してくれたその寛大さに対し、インドへの感謝の意を表しました。rani loi zhongyi samla ang zu pe shorni ani kyapcho yungko ba nedan chabga ta gyami be thoni kyapcho yungko ba nedan chabga jaga ranse randi lo zhongyi re chin yo marete inaya jaga ke one thane France pejo kange yo re kanji ter kange mabuti yorete inaya be발 카페 많이 아니 야라 대초야 다나시 딱 베베 최다 리쇼 간지 테네 딱 숨겹 양발라서 제트야 돼 내가 슈그 거디 레스 대상 베메 삼에 삽쇼데 아니 베메 직소 베메 베 지난 이자게 베메 삼에 삽쇼데 아니 아까디 채투지 채슈아이駐チベット政権の指導部であるペンパチン主席大臣と祭り定官副議長、ダープンギとパカツリのチベット司法委員は、ルディアナチベット商工会の招待を受け、8月15日に開催されたインド独立79周年記念式典に出席しました。この式典はダライラマ法に敬意を表し、コトゥン、慈悲の投資キャンペーンの一環として開催されました。式典にはデリーのダライラマ法事務所のジメジュネ代表、財務省のトゥンドゥクツリン事務局長、インドチベット協力事務所のメンバー、インドチベット支援団体の指導者、その他の来賓も出席しました。主席大臣は演説の中でチベットが中国に自由を奪われた際にチベット人に避難所を提供してくれたインド政府と国民に謝意を示しました。このイベントはコトゥ祭りの一環であることから主席大臣はインドに対しダライラマ法の提唱する社会的、情動的、倫理的学習を学校教育に導入するよう呼びかけるとともに、ルディアナの起業家たちに対し企業を真に独立させるため、インド製品のみを使用するよう奨励しました。続いて、チベット亡命議会のドマツリテカン副議長は1959年にインドに亡命して以来、ダリラマ法が総員や学校、そして機能的なチベット政府をインドに設立することで、チベット人に明るい未来への新たな希望を与えたことについて述べ、その困難な時期に支援を提供してくれたインド政府に感謝の意を表しました。これに先立ち、チベット司法委員のダワピンキ氏とパパツリン氏が、ディキリンチベット人居住区とルディアナを4日間訪問し、ディキリンではチベット地方司法委員、チベット巡回司法委員会の住職、チベット人コミュニティの指導者、総員関係者、一般市民と意見交換を行いました。先週中央チベット政権公安省のドマギャリ大臣はニューヨーク、ニュージャージー、ワシントン DC においてチベット問題に関する重要事項について著名らと非公開会談を行い、チベット人権擁護活動を強化しました。
公式訪問中大臣はドカム中止元ル会議の開会式、コトゥ祭りの祝賀会、ニューヨークのデポンテ市5万ソイのダルマセンダー会場式、そして祈祷会に出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。